さらいを含めた現状確認。地球は荒れ果て、そこに君臨すべく動き出したビーバーたち。ビーバーたちのビーバーによるビーバーの国づくり。早速頼むぜ。前回は倉庫、ここには人参やベリー。植えた人参も順調に育っているよ。小さいタンクだが水も満たされているね。ベリー担当のノクドが頑張っているな。ホームレスだけど彼は頑張ってくれているよ。ホームレス家を持つゾウヤンビが大人になりました。そろそろ家を作りたいね。さすがにこのまま労働させていたら怒りの前歯くらいそうだぞ。あわわわわ。ビーバー、哺乳類、人間と同じ月種目の中では2番目に大きい。じゃあ1番は倍。明日から使えるビーバー知識。なんだ今の。このシリーズが終わる頃にはビーバー博士だよ。さて、ロッジを6つ建てる必要があるね。どこに建てるか試案中といった感じか。あまり遠くに建てても不安なので、ここらか。お、何やら手探りで2階建てを試みてるな。しかし、科学ポイントがありません。なんか前回もやってなかったか。そうだっけ？昔のことなんか誰も覚えてないよね。それもそうだな、前日のご飯も怪しいぜ。気を取り直して、お迎えさんに立てるよ。自分の生活のために、周囲の環境を作り変える人間以外では唯一の動物。バイ。明日から使えるビーバー知識。建築予定地は決まったな。これは地区の中心、ビーバーが担当してくれるみたいだね。ソリックス、タリスカ。木こりの住民が僕たち。もしや、恐れていたことが。木材、取り尽くしてないか。木材、取り尽くしてさらに足りてない、地獄。地獄。急いで現状の把握を。木はすくすく育ってるみたいだぜ。12日で日本 76%、今で約9日目くらいか。くそ、9日目とかわかりやすく表示しといてくれよ。おいおい、言葉荒いぜ。一回クールダウンしておこうぜ。ビーバーは、足の間から油を出して、それを全身に塗りたくり油まみれである。バイ。明日から使えるビーバー知識。一つのロッジを作るのに、木材が12本。周りの景色を確認するよ。段差、段差、段差。どうするんだ。このような事態に備えて秘策があります。珍しいな、早送りで育つまで待つのか。予備の材木たちを全て伐採するよ。もう木がなくなった時のことは知らない。おう。圧倒的に少ないので、木こりの範囲をチェックするよ。切れる範囲はもう根こそぎだな。ビーバーたちは木を運ぶのが好きだからね。もちろんこっちも伐採していくよ。
部屋が大人になりました。幸福度が4になったよ。でも効果は不明だな。後で確認しよう。待望のロッジが完成しそうだよ。ついにホームレスから脱出できる。昔はビーバーのロッジっていやー、枝を積み上げただけの巣のことだった。今はどうかって、さあどんなもんかね。ママごねるバイビーバー人気の歌。睡眠とシェルターのニーズが上がるね。これできっと幸福度がさらに上がるんだろうな。ロッジ一軒に3ビーバーまで住めるね。12匹いるから、あと6ビーバーまでの余裕があるな。科学の文明開化の音がする。ついに科学ポイントの解放だよ。ビーバーたちも科学技術に触れるんだな。何が作れるか気持ちはアゲアゲだけど、まずは進めるよ。ドクターストーン牛神旋風化おまけの発明家を頼むぜ。予備の木を無視して伐採しているから早くできちゃったよ。ヤギ人の意志を知り、木工技術の発展を熱望している。バイ、ビーバー、人気の歌。やっぱビーバーだから木工への強いな。ビーバー王国の初代旋風ことケア発明家に託した。高度な資源生産。50馬力っていうことみたいだな。そうだね、50馬力。馬力、75キロのものを、1秒に動かす管理、の、イメージ。バイ、明日から使える、ビーバー知識。水関連っていうことなら、ポンプとかのそばに作っちゃえ。なんか伸びる棒がつきそうだから、その向きも気をつけれよ。合点承知のすけ。ダムラが生まれました。コルブクスが生まれました。ロッジ効果、あビーバー王国のベビーラッシュが来てるぜ。今後は入れ替わりが激しくて、紹介できなさそうだね。幸福度が5になってるね。さて、待ってる間にロッジの様子を見てみよう。お、シェルターがプラス1だぞ。よしよし、これだけ立派な家ならうちのビーバーたちもご満悦みたいだね。他の様子も視察に行くか。順調に食料も増えてるよー。人参、なんか拡大するとボックスみたいになってるな。ボーセブン、デイズ、ブッダ、みたいな和子だよね。おっと、気になるマークを発見。幸福度で足が速くなってるじゃないか。そうみたいだね。こうやって幸福度が上がると色々恵みがもらえそうだね。ちょうど良い頃だと思ったら全然気が足りねえ。さすがに耐える時期みたいだな。まあね、切り終えれば大丈夫。多分板材の製作取り掛かるよ。製材所か、ビーバーらしくなってきたな。そう、全部前歯でやらせるよ。前歯折れそう。動力は伝達するから密着戦略を徹底していけたらいいな。となると一つはあるので、固定だな。ただ、これ、穴みたいな部分があるんだけど、これ合わせなくてもパワーって伝わるのかな。恒例の少し試行錯誤タイム行こうぜ。まあ多分どうにかなるよ。パワーシャフトは4方向にしていくよ。きっと意味はないんだろうな。
キャズジーが先進的な木材加工技術を開発すると、古参のビーバーたちは、悔しがってひどく歯ぎしりをした。バイ、ビーバー、人気の歌。パワーシャフトがついに完成したようだよ。こんばんは、中野一郎です。ビーバー2回目かな。いいゲームだね。ただ作れるものとか、なんだろう、一覧表みたいのがないから、あるのかな、まあ、ちょっと今度やって探してみようかな。下のなんだろう、制作とか植えたりとか、まあアイコン結構見やすいけど、一個ずつ最初どういうのがあるか分かんないから、毎回多分建築物に何が作れるか覚えられないから、開いていかないといけないから、それが大変かなと思う。ある程度ね、なんだろう、これがあったりこれがあったりって覚えれると楽だけど、覚えるまでの時間がかなりの数あったから、ね、なんかそれを作るためになんか最近やった板材とかもあるから、その派生の部品作って工場みたいなのもありそうだからきついと思う。スリー表っていうか、あれが欲しいところではある、まあ、それ以外はかなり楽しいね。だからまあいろんなものを早く作れるようになったりしていきたいかな。今後どうするか、まあ1回2回やってきたけど、チュートリアル1個以上終わってね、難しい建築とか、まあなんか元から建物のロッジだったらロッジとか形が決まってるから、まあそんなに難しい建築するとかなさそうです。どう配置していくのくらいかな、そこは。3回目はどうしようかな。